迷子の子猫ちゃん、あなたのおうちはどこですか？おうちを聞いてもわからない、名前を聞いてもわからない。にゃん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 、泣いてばかりいる子猫ちゃん。犬のおまわりさん、困ってしまってワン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 。迷子の子猫ちゃん、この子のおうちはどこですか？からずに聞いてもわからない。